ああ、うっせうっせ。つうか、初めてだよな、こっちで会うの。真田新田だ。ま、適当によろしく。自己紹介くらいちゃんとしなさいっての。もう分かっちゃってると思うけど、これがブルーボックスの中の人だよ。なんかイメージ違くない？あっちだといい感じに面倒見よくって頼れる兄貴っぽいじゃん。私もこっちで初めて会った時マジビビった。不愛想だし自己中だし、目つきはほらイケメンの無駄遣いっていうか。アホは放置で頼むわ。で、お宅を待っている間にこの辺りを探って、俺らを呼びつけたナビット君がいないか。え、幽霊探してたんじゃ。ま、そのついでにな。結局どっちも見つからなかったぜ。それどころか一っ子一人いねえ。やあやあ、お待たせ、ナビット君だよ。集まってくれた良い子の君たちにプレゼントだよ。これは世界を変える力だよ。え、え、何これ。ハッキングだ。俺たち全員ハッキングされている。俺のゴールは簡単に突破しやがった。やり手だな、ナビットってやつ。で、デジモンキャプチャー？最近ハッカーたちの間に出回っているハッキングツールだ。ねえ、デジモンってあのデジモン？ああ、オタクが興味津々だったそのデジモンだろ。特定のデータ、デジタルモンスターをスキャンしてキャプチャーすると。お、やっぱデジモンってデジタルモンスターの略。え、デジモンって、じゃあそう言えなくも、ま、いいじゃん別に。やめとけ。プログラムにプロテクトがかかってる。え、何よそれ。逃がすかよ。仕業、先へ進めってこと。やだ、私行かない。
うした？まるで幽霊でも見たよ。僕そっくりの幽霊を見たって。それならその幽霊は僕かもし、この世のものではないと。真相は僕がただし、安心するといい。僕は幽霊じゃない。このエデンに君のような迷い子を導くためにね。君はハッカーの証であるプログラムデジモンキャプチャーを手に入れたばかり。いわばハッカーのひな。ここにはさまざまな目的。セキュリティホールを見つけて報告する義賊的なもの。本当にいろいろだ。その様子だとひなハッカーを目指すか。だが経緯はどうあれ、君はハッカーに興味を抱いてここまで来て、そのだったら試してみるといい。デジモンという、それでいい。では君に記念すべき、ほら君の後ろ、せっかく用意したデジモンに。何？デジモンな。しかし驚いたよ、程度の低いハッカーが悪ふざけで話したか。ん？追いかける？いや、なんだって。物好きだな。単なるプログラム同士の小競り合い。君がそう決めたなら、本当に物好きだよ。いや、ただのお人よしか。微妙だな。僕もそれなりに物好きで。まあ君は何、ただ見ていればいい。誇り高きハッカー。
どうやら君と一緒に戦うつもりらしい。随分と手順は狂ったが。準備はいいか。君もなかなかだね。デジモンキャプチャーのスキャンを介さずにデジモンが手に入ることは、ましてや。なんとも奇妙な光景だ。ともかく、それじゃあ。目つきの悪い少年。彼なら、そこはかつてエデンのエントランスだった古いエリアだ。その証拠に初期タイプの今はプロテクトでロックされていて使用できないが、そうだな、ここから帰りたくなったらそのログアウトゾーンを使うといい。目つきの悪い彼なら問題なく解除できるはずだ。なぜ驚く？まさか。なら僕、そういえば僕はユーゴ。チーム君が誇り高きハッカーを目指すのであれば扉は
なになになに君たち。ねえねえ君ちゃん喋ったわ。ガブモン。ガブモンくんにガブモンくんか。へんてこな名前だね。変じゃないもん。君こそ変な名前だ。ふんだ。変じゃないもん。あれ。うん。ん？どうしたのかな。私のお顔がキュキキャワすぎて。なんだか懐かしい匂い。うん、それに安心するに、なんか照れちゃうな。ごめんね、私のエロカワフェロモンが仕事って。やっぱり君変だ。あ、もうどこ行ってたの。うわっ、また怖い人。追いかけ回されるのはゴリゴリだ。けど、そのデジモンもあの子たちも悪そうなプロ。デジモンか。あの子たちと一緒にいられるならいいかも。え、凶暴な野良デジモンもいた。な、何それ、超怖いじゃん。奥のエリアにあなたがいるのよね。君についてくから、早く合流しよう。行くぞみんな。不思議な感じだな。子供の子、君と新たとも会ったことがあるような。うん、昨日チャットで会ったとか。あれ、でもそっか、そうかも。なんか変。
なんだよ、今の映像。ちくしょう。ああ、いたいた。ちょっともう、一人で勝手に行くとか？どんだけ自己中か。